続いては笛吹市からの話題です。サッカーを通じて親子の絆を深めるスポーツ教室が先月21日に磯場南小学校で開かれました。この教室は磯場南小学校の PTA 活動として親子で一緒に体を動かしながら家族の絆を深めてもらおうと各学年で年に一度行われている取り組みです。この日は3年生34人とその保護者を対象にヴァンフォーレスポーツクラブのコーチ陣を招いたスポーツ教室が開かれました。教室ではコーチたちの指導のもと親子でボール回しをしたりお互いに協力し合いながらゴールに向かってシュートを決めるなど親子で交流を深めました。また教室の最後には大人対子どものサッカーのミニゲームも行われ参加者それぞれがゲームを楽しみながら絆を深め合っていました。楽しかったです。サッカーとかってあんまりしないし、ママと遊ぶこともないから、今回遊べてよかったです。今日は、親子で一緒に運動するなんてあまりないんですけど、すごく楽しくできまして、本当に楽しかったです。